春田大地さんでした。ありがとうございます。司会者には、まあ、回しが重要とのことでしたが、ちょっと私は初っ端からの回しがちょっと締め直してまいります。でもあの 夏は僕もちょっと体験しきれなかったので、花火を堪能したので、燃えて散られるならまだいいけど、確かに燃えて散れるような夏を過ごしてみたいです。僕も次の方に移らさせていただきます。2番手、服部剛さんです。お願いします。斉藤木馬さんの詩集朗読集安心リリースライブ、完成発売開始おめでとうございます。昨日晩ご飯を食べてる時に、妻と話をしてて、妻にも木馬さんの詩をなんか読んだことがあって、でスマホで朗読も聞いたことがあって、なんか妻がなんかポエトリー以外の何て言っていいのかな、巨匠というかそういうイメージの人を僕が聞き出してみたら、ジュテーム北村さん、そしてこれからの木馬さんっていうようなことを、妻の予言が的中すると思います。僕もそう思います。この記念にぜひこれから活躍していただいて、あと僕もね、初めて木馬さんの朗読を聞いたのが1年前の3月だったかな。その時標識をね持って、もう本当ね、木馬さんが板の上に立つと、舞台に立つと空気が変わる、いざなってくれるっていうところがあって、そういう印象ですし、僕も最近いろんな意思がある中で、まあ、それは英語なんですけど、僕の気持ちが日常でちょっと弱ってる時に I am the mountain, I am the sea という言葉になんか妙に励まされていて、ありがとうございます。お疲れ様です、あとね、ポエトリーサロンっていうね、番組を YouTube で地道にやってるんですけど、おかげさまでちょっとずつ聞いてくれる人が増えてる中で、木馬さんが出てくれて、今見れますんで、3回15分番組、今2回目、3回目が、10月1日ですね、素晴らしい朗読ライブとインタビューが聞けるので、ぜひ。あと、しとしそうという雑誌で、そのポエトリーサロンやその他詩の活動について触れているので、11月号で、まあ、もし気が向いたら読んでみてください。僕は木馬さんが海が好きだということを先日知りましたので、お会いしたときに、海にちなんだものをちょっと読みます。僕が今、おじさん、20年前、青年だった頃に書いた海の詩です。はい。奇跡の日。昨晩瞬いていた満天の星屑が寝ている間に降ってきて、昼の七里ヶ浜の海にキラキラ光る。昔々女がリンゴの実をもいで男に蜜をあげました。人祖の罪で失われた楽園も、秋晴れに江ノ電乗れば極楽寺へと向かいます。古びた駅のゴミ箱にきれいに揃えた赤いハイヒールが捨ててあり、浜辺には憂いの女が揺れており、遠いヨットの群れ眺め、空飛ぶトンビと話しています。天国はあった、ここに。涙の波間にキラキラ光る真昼の星屑。海の季節。あの夜、僕は青ざめた浜辺にポツンと立っていました。何をしてたの？冷たい風は肌身に染みてピクピクしてました。そう、不思議だね、今この海にいるのが。はい、冷たい風の狭間の声がささやきました。もうちょっと、もうちょっと、と。それから僕は自分の歩幅を捨てないで、自分の足跡を愛おしみ、時に寝そべる午後あれど、歩んで、歩んで、歩んだらいつしかこんな季節に君がいて、
お腹に秘めた僕の歴史を語らううちに、あの人は少々違う瞳で水平線の方角を見つめるようになりました。それはよかった。おめでとうございます、おばあさん。楽しみにしてます、これから。